壁を塗るのが仕事なんですけども、こっちは田舎なので屋根で瓦も拭くし、ブロックもつくし、コンクリも打つし、あとタイルも張ります。女性ならではだと、やっぱり水回りの仕上げの仕方とか、キッチンの動線とか、客さんにそのまま自分もやってる、普段やってることなので、アドバイスしてあげたりとか、仕上げによって掃除のしやすさなんかも変わってくるので、そういうところは女性であってよかったかなと思います。人流れの仕事を最初から行って、最後の駐車場のコンクリートを打ちました、お客さんに引き渡しますっていう、その一通りの流れを全て自分でやると、あそこをやるとき大変だったなとか、やりがいというか達成感につながっていきます。まあ、壁塗ってこいよって話があれば、自分でその持っていくものを段取りするので、何がいるのかっていう、まず自分で考えて、まあ、業者建材に電話して材料を手配する、どれくらいいるのかなって計算しながらで、まあ、やり終えると、次はもっとこうしたらいいのかなっていう、もっとこうすべきだったかなとか、後からちょっと気づく点もあるんで、その辺は次に今度生かして、で、まあ、社長が、まあ、例えば見に来られた時に、お、よくできたなって言ってもらえたら、お、よかったな、できてよかったなってなるんで。昔は外壁なんかにも革砂を使って、車間さんがこう手で砂を下ろして塗ってたんですけど、なんだこの頃はやっぱり軽量モルタル、まあ、火災に強いとかそういう感じで、軽量モルタルからって革砂を使わなくようになって、まあ、車間さんも楽でようになるんですよ。職人が少ないんですから、その中でこうやっぱり自分の技術を持って新しくいろいろな勉強して挑戦をして、さらしまた変わったデザインが仕上げになると、やっぱり自分なりの誇りを持ってこういい仕事ができるっていう、やっぱり喜びがあるんです。それがやっぱり誇りですね。左官の面白さを伝えたい。